はいどうも、とんかつです。ブーブー。はい、というわけで本日はチェン隊長貫突ガチャやっていこうと思います。まあね、プレイを始めて本日で1週間ちょっとぐらい経ったんですが、初回限定のお得なやつを買ってまいりました。ということで、そう、つまり何が言いたいかっていうと、チェン貫突ガチャやっていこうと思います。はぁ、あっせい、あ、くっそ、勢いでいったら出ると思ったんですけど、世の中そんなに甘くなかったっすね。で、ちなみにあれなんですよ。そう、しばれプレイをやってますんで、星4、星5が欲しいですね。とにかく星6はね、もうチェン隊長しか使わないみたいなしばれプレイで遊んでるんですよ。ですんで、まあでもね、永久的に継続してこのしばれプレイでやるかって言われると、いや、わからんって感じなんで。そう、つまり何が言いたいかっていうと、強そうな星6は大歓迎でござる。ただまあでも一番欲しいのはチェン隊長ってとこっすかね。あとまだ持ってないキャラが結構いてますんで、まあ単純に何が出てきてもまあ割と嬉しいかなっていう感じっすね。はい、まあでも一番欲しいのはチェンですけどね。おっと、こいつなんかやたら強いらしいですね。こいつ聞いたことあるわ。うん、星5は発展。おやった、ミホノブルボンや。違うわ、フィリオプシスや。やったぜ、これは超嬉しいですね。すまんけど一旦嬉しいわ、これは。はい、これで終わりかな。あ、まだ一匹おったわ。とオッケー。さあ、まあこれは個人的には超絶大当たりですね。はい、じゃあそんな感じで継続してね、やっていこうと思います。あ、何回引こう。まあ、1回何回でも、多分100回くらい引けるんよ。多分知らんけど。せい、もういけるやろ。3枚抜きぐらいいけんちゃう。ちなみに、まあ、私はね、聖なる力を持ってますんで、割と豪運豪運って言われるんですよ、人から。そう、つまり何が言いたいかっていうと、もわーん。もわ。はい。はい。はい、すいません。3枚抜き。はぁってや、お、2枚出た。オッケーオッケーオッケー。これはいいんじゃない、これは悪くない、悪くないぞ。で、割とね、なんかマルチタスクなキャラが欲しいんですよね。あったかな、いろんな使い道があるというか、ブラックナイトっていう星子のキャラを先日引いたんですけど、あいつみたいな感じのやつがいいですね。コストを稼ぐこともでき、敵の足止めもできるみたいな感じのやつ。伝わったかな、ジャッキー。聞いたことない人けど、君。はい、よろしくお願いします。あっ、はいはい、そろそろかな。あっ、でい、おっと、なんか見たことあんな、この人。よろしくお願いします。強いんかな、前衛か。あともう一個ここか。はって、おーおー、まあまあ、ちなみに持ってるんですけどね、こいつは。うん、まあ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 、よかろうよかろう。今どれぐらいキャラ持ってるんやろ。なんか割と頭数自体は揃ってきてるんで、なんか新しいキャラってあんまり引かんのよな、ここ最近。一旦落ち着く。いや、一回もいけるやろ、そろそろ。でい、さあ、もう来るんじゃない、そろそろ。確率的に一応 2% なんで、まあ50。おい、マジで、それはおかしい、それは聞いてない、様子がおかしい。まあでも今んとこ星子は出てんな。お、1枚一発目速攻やん。はーって、誰、あ、そう、思い出した、あれなんですよね。星5のね、狙撃が欲しいんですよ。できたら狙撃がね、単体狙撃か。今んところ我が軍の単体狙撃最、おお、教官やお願いします。我が軍の最強の単体狙撃が星さんのクルースちゃんなんですよ、実は。まあまあ強いねんけどな、あいつ。ただこの先詰まりそうな気がするんですよね、これ狙撃がいてないと。1匹も、もう割と星さんってほとんど全員、はい、あ、こいつあれか、多分単体じゃないやろ、すまんけど、多分範囲狙撃のような気がする。うん、
てか割と星4も星3も突できてきてるような気がするんですよね。はい、お願いします。うん、なんかニューって出えへんもんな。割と揃ってきてんのかな。はい、じゃあそんな感じで。あ、ちなみにこの重装結構強いらしいですね。なんか性能見たんですけど。そう、つまり何が言いたいかっていうと、そろそろ来るやろ、さすがに、さすがに来るんちゃう。もう結構引いてるでこれ。ごめんやけど40連目やんな。もわーん、おお、来たぞ来たぞ。いいぞいいぞ。とりあえず将来的にバックパイプ引いときたいですし、チェンが出てもいいですし、なんならスルトとかソーンズとか強いやつも来てくれていいっすね。はぁ、3枚ぐらいけんへん。でいっ、しょっぱなやん、またはぁ、でいっ。誰誰、君、あ、ズイマーさんの友達なんや、この人。はいはい、ありがとうございます。星5っていてなかったよな。もうスキップしちゃっていいですか。多分新しい星4とかおらんのよな。でいっ、ほらもう大体みんな持ってんもん。ほら星3星4ってほとんど揃ったんかな。もうまあいっかー、なんでも。はい、じゃあ継続してやっていこうと思います。チェンとバックパイプ欲しいんよな。あとスルトとか欲しいんよな。ソーンとか欲しいんよな。あれだ、なんでも欲しいんよな。引けたら勝ちやから。あと星5が欲しい、とにかく。狙撃、おい、まあいいわ、星5やから。でいっ、1枚か。だってニューってならんすもんね。もう結構長いことニュー見てないような気がするぞ、星4で。全員持ってんやろな、ある程度。あ、それこんだけガチャガチャ引いてたらな。はぁ、誰、君、あー持ってるわこいつ。確か範囲狙撃なんすよね。はい、じゃあスキップしまーす。うん、だってみんな知り合いやもん、すでに。あ、グラベルや、あ、グムや、やった。うん、グムは嬉しい、普通に。いやー渋いな、やばい、渋すぎるぞ。お、結構引いてんじゃない、もう頼むで。これで50連目ぐらいかな、多分。知らんけど。50か60じゃない。頼むわ。え、チェンちょうだい。バグパイプでもいい。ちょ、ビッグアップ仕事しひん。一旦。おい、マジかよ。いや、渋いな。あ、2枚出た。オッケー。それはいい。それはいいぞ。あ、ムースちゃんや。あ、ちなみにこいつも結構強いらしいですね。なんか、術の前衛やったっけな。術攻撃の前衛でデバフができるみたいなの見たんすよね。おそらく育成するでしょう。あとこいつもなんか割と回復とスローをなんか役割が2つあるみたいな感じのやつっていいっすよね。えい、おお、まあでもグラベル割と求人広告みたいな、ハローワークみたいなんで出てくるからな。はい、お願いします。でいっ、おー、ウィスパレインね。はい、で次やったっけ。ちょっと狙撃くれへん、マジで。一旦、あー、この次ぐらいかな。狙撃ちょうだい、頼むわ、マジで。積むね、積みそう。でいや、おー、ウィスパレイン出るね、来るね君。まあでもこいつも結構便利そうっすよね。割と回復範囲がなんかすんげー広いみたいな感じのやつ。はい、ありがとうございました。ちょっと待って、多分あれなんですよ、1万2000残した状態でちょうど100連ぐらいやと思うんですよね。せい、頼むで、マジで。はい、おい、マジで、いや出えへんな、やばい、渋すぎるねんけど、マジ。しかも1枚やし、まあ、とりあえず星5なしとかじゃなかったらいいはいいけど、いやー渋いねんけど、どうしよう、渋すぎる、渋すぎる。あとあいつが欲しい、誰やったっけ、星5の。おお、はじめまして。強いんかなこいつ、なんかやたら硬そうやな。
誰やったっけ、星5でもう一匹欲しいやつがいてたんですよ。あれやわ、テキサスちゃんやわ多分。なんか先方がね結構重要っていうことに最近気がつきまして、うん、あ、これはテキサス欲しいっていうやつになってますね。はぁ、誰君。はい、ありがとうございます。やばい、性能が気になるな。やろうよ、しちょマジで、ちょっと待って、頼むで、あと2回ぐらい欲しい、頼むわ。星6が2枚ぐらい欲しい、せい。もわーん、もわーん、もわーん。おいおい、マジかよ。ちょっと待って、やばい、渋すぎる、どうしよう、きつい、吐きそうになってきた。あ、マジで。ちなみにあの2万円ぐらいお布施してきたんですけどね。で結局月パスも月間スカウトチケットのやつも購入したんで、あのゲーム開始1週間にして早くもそれなりのお布施をしてるんですよね。おい頼むわ、ちょせめてさ単体弓くれへん、狙撃頼むわ、星5の。誰だったっけ、プラチナやったっけ。ウィスパーレイン、こいつ関東できそうやな。いやマジか、あやった、天人かよこいつ。まあでも関東する必要ってあんのかな、分からんけど。おお渋い、やばい、渋すぎる。ちょっと待って、助けて、あと何回引けんねん。あと20回で100回か多分。えマジ、ちょっと待って、様子がおかしい、頼むで。すっ、あ、これ新しいキャラ引けてるんやろな、とりあえず星5。あーでも星5でもあれか、勲章って獲得できるから、まあとりあえず多分星3星4だけってことはないでしょうね。新しいキャラクターがもらえましたみたいなやつになってると思うから。何言ってるんこいつ、ちょっと待って、頼むで。もわーん、おい、うっさ、おお来た、何やねんそれ、3枚ぐらい来い、1枚か、オッケー、誰や。あ、チェンではないな、じゃあ多分チェンではないんやろうな。頼むで、誰やろ、バグパイプとかかな。バグパイプって最終的に結構強いらしいんで、最終的にっていうか普通に強いらしいんで、今引いときたいんですけどね、ピックアップされてるうちに。まあ使うかどうかは分かんないですけど、多分使うんは相当先にはなると思うんですけど、頼むぞ、まず頼むぞ。で、いや、誰やねん、誰やねん君。え、特殊なんや、聞いたことないんけど。また野郎出てきたわ。いやまあいいねんけど別に、まあ、とりあえず一応確率通りいけば100回引いてまあ2回ぐらいは星6が出るっていう確率やと思うんで、 2% やったら。まあつまり何が言いたいかっていうと、同期息切れ全身の悪感がすごくて最悪の場合死に至る。これはもろたやろ、これはもろたわ、頼むで、ほんまに頼むわ。え、思ったより渋いねんけど、マジで。ピックアップどこ行ったん、ピックアップ帰ってけへん、一旦ちょもわーってしてくれへん、すまんけど、ちょほんまに頼むから、お前分かってるやろ、分かってるやろお前。おおおお、来た、よしよし、いいぞ、よし。マチェン3枚とバグパイプとスルトとソンだな、これは、うん、5枚抜きやな。あー、やっちゃったな、もろたわ、すまんけど。はあ、おお、すげえ、しかもしょっぱななんや。はあ、おお、悪くない、こいつかっこいいよなマジで。あ、ちなみに僕の縛りプレイって星6はこいつしか使わんっていうやつなんでね、言ったかな。ちょ、こんだけ星5おったらさすがに狙撃1匹ぐらい、おお、星4持ってないぞ、おったわまだ。ちょ頼むで、弓くれ。誰、レイズ絶対復活させるやん、誰かを。まあそれは知らんけど、術師なんやレイズって。
はい、なんか復活蘇生系のやつかなと思ったけど違うんや、それは。はい、ありがとうございます。もう貫突できるやろなこいつは。でいや、めっちゃ出るやん君。あんなんとかっていう狙撃か、プラチナみたいな感じのやつか、どっちかが欲しいんですよ。名前ちなみに絶対間違ってると思うけどな、すまんけど。それは頼むって、頼むでマジで。え、まだ引けてたんだ確か。あと2枚ぐらい星5なかったっけ。ないんかーい、ないんかーい。3枚か星5、なんなのどんだけがめついねこいつ。はい、ありがとうございました。はい、まあとりあえずチェンがこれで2突できたな。そう、つまり何が言いたいかっていうと、同期息切れ全身の悪感がすごくて、最悪の場合死に至るもらったな。ちなみにこれ真似していいっすよ。あの引きが爆上がりするんで、これやったらいきますよ。もうモワーンってくるから、くるからな、モワーン。じゃあ待って、いやいけるから、うん、昇格すんねんこれ、すまんけど。でいっ、ちょっと待って、じゃあそれはちげえって、ちげえって。それはどんだけポップから出んねん、おい、マジかよ、やばい。じゃあ最後にしよっかな。一応育成用の石とか置いときたいんで、じゃあ多分これが最後の10連になると思います。バックパイプ頼むぞ。こいつもほんまにマジで今のうちに引いときたいんよな。でいや、これはいけるわ、これはもらったわ、いけるやろ。ほんまに100回なんかな、なんかめっちゃ引いてるような気するけど、喋りすぎなだけ、早せって感じ。ちょっと待って、緊張するな。頼むで、もわーん。おい、いや柱が来るからドーン。あー来ない。はい、ちょ弓くれってマジで、狙撃ほんまに頼む、マジで死活問題やねんって。こっちは頼むわ、マジで頼むわ。あ、なんかウィスパーレインの匂いがしてきてんけど、どうしよう。ちょっと待って、ウィスパーレインの匂いがするぞ。でいや、はいはい、ありがとうございました。マジか、いや引かれへんかったな。引くか絶対そうなるやら。まあ、とりあえずもう腹立つんで引きます。全部で多分120連になるのかな。120連、うん、引けるやろ、引けるんじゃない、引けるから、すまんけど。いけるって、いけるって、来るって、バグパイプ来るからな。はっ、おい、マジかよ、ちょっと待って、ちょほんま、あーやめとけよかったちょ待って、だるいって、ちょ違うから、違うから、うん、まあ引きますね最後。ちょっと待って、乱数調整する、あーあかんわ、乱数調整したら10連引かれへんなるから、うっとうしやすになってるわ。もう行くか、ちょほんま頼むでマジで。あー、ちょっと待って、最後におまじないやっていい。おい何をする、おい何をする。あー、オッケー、これは来たわ、これはいけるわ、頼むでほんまに、ほんまに頼むわ。え、やっぱ 2% って渋いよな。ちょっと待って、頼むぞ、マジ頼むぞ。え、てかなんならこっち引く、いやない、それはそれはない、まあいいねんけどな別に、いらない、やっぱりない。はぁ頼むわ。あ、これいけるわ、なんかカバンが黄色いもん、ちょっとうん、カバン黄色いもん。ちょほんま頼むで、お前分かってるやろ、いけるやろ、頼むわな。これ来るんちゃう、だって黄色いもん、チャック開けたらちょっと端っこから黄色いの出てんもん。おいーおいー、あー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 、まあ一応120連で3体出てるんで星6が、まあ確率上は、うん、
勝ちは勝ちかな。一応50分の1なんで 2% は、うん、まあ、勝ちは勝ちやけどさ、頼む、弓くれ、せめて、せめて弓ちょうだい。じゃあ頼むわ。違う、それは違う。いやマジか、狙撃がおらんのよね。で俺の最強ってこいつやで。ここだよーですよ、僕の世界最強の単体弓って。まあいっか。はい、あ、じゃあ最後にちょっと性能見ていいですか。全然わかんないんですよね僕、性能とか。てか相当突できるやろなこれ。あ、ちなみにこいつだけちょっとやらせてくれへん、すまんけど。てい、オッケー。あー、あと1突やるって。うん、まあ無理でしたね。もうさすがにこれ以上引かんっすよ、いくらなんでも。無理なんで、ちょっと死活問題になるんでね。はい、誰やったっけ、引いたやつ。あ、こいつか。はい、素質、重量が最も重い敵を優先し攻撃。へえ、そんなんや。攻撃範囲めっちゃ特殊やんこいつ。1マス置いて、おお、なるほどね。おお、なんか重装系のやつを貫通するやつなんですねこいつ。まあでも素直に魔法を使えばよくねって思うねんけど、気のせいかなそれは。まあいっか。はい、じゃあとりあえずロサさんとこいつか。こいつ誰なん君、マジで。てっ、あ、これ多分強いやつじゃない。これジェイっていうやつと似てるんじゃない。3秒ごとにコスト3消費ってことなんで、なんかちょっと強めのやつになってんじゃない一旦。はい、コストなんぼなんこいつ。7、すげえな。はい、ブロックしている敵の攻撃速度-7、動かし倍増。うん、あ、差し込み要因とかなんかな単純に。めっちゃ説明長いねんけど、どうしたらいいこういう時。敵一体をマークして味方から攻撃されやすくなる。はい、あ、なんか難しそうな性能してるっすね。まあ多分やけど差し込み系のやつやなこれは。あーと、ごめん、ちょっと待って、アステシア気になんねんけど、君なんなん強いん。おー、なんかシンプルっすね。すげえシンプル。防御寄りなんかな。あ、防御寄りは多分防御って書いてるもん。あ、術戦士なんや君。ほー、なるほどな。こいつは使う機会あるかもしれんすね普通に。おー、なるほどね。うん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 、あ、攻撃速度がじゃあプラス15されんのか最大。なるほどね。1分半ぐらい置いといたら攻撃速度速くなりますせーっていうやつか。まあまあシンプルで使いやすそうっすね。コスト結構高いな、気のせいそれは。はい、じゃあそんな感じですね、まあ、とりあえずまあフィリオプシス引けたんはよかった。ほらやっぱ貫突できるやんこいつ。まあ一回多分こいつも使うんやろなそのうち。なんかレジストを付与できるんでしたっけ、なんかそんな気がするんで。はい、じゃあそんな感じで今回の動画はこの辺で、よろしければチャンネル登録そして高評価ぜひよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。アデュー。